ほら来た。よし。えい。いや、いないんじゃないですか、これ。どうなんですかね。はい。お、いた。ナイス虹じゃないですか。やりました、やっと。よし。ゆっくり行った。なまらぬもの。あー、うわ、でかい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 。やっちゃった。お、来た。あー、バレた。バレた。いた。なんだ。やった。バレた。あんま油断してた。お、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 来てた。始まった、これ。お、いるいる。いたいたいた。しかもそこそこいいサイズだった。いやー、わかんないです。あ、来た。ほら、来た。よし。結構でかいんじゃないですか。なんだ。でかくないですか。イワナ。おお。雨。でかい。何それ。見えますか。雨っぽいっすよ。よいしょ。いいサイズですわ。いいっすね。いいっすよ。何それ。うい。いいっすわ。出してくださいよ。お、あまだ食います。まだ食います。あ、難しいっすね。ああ、来ない。多分その真ん中にいます。これ食うんじゃないかいける。あ、いた。よいしょ。あ、
いや、白いいっすね、ミノ。ミノっすか？バッタっすか？おお、いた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 、いるいる。ああ、ダメかな。あの石の下入った。でかかった。いや、でかいでかい。まだまだ反応してる。ナオさん、まだ出てくる。勝った。なんか微妙じゃないですか、隠れる場所。あ、なんかちっちゃいのいた。なんかちっちゃいっすよね、今の。おおおおおお、すごい景色ですね。すごいいい感じですね。あ、来た？持ってくれました。奥いいっすか？いただきます。ああ、やべ、やっちゃった。ああ、やっちゃった。うわー、そこにもそこに入っちゃいましたわ。入っちゃった。やっちゃったなー。ふう。ふう。あら、お、イワナっぽいな。どうっすか？雨かな？パワーマークはある。ふいふいふい。あ、やばいやばいやばい。と。ふう。まだ行けます？見えますね、滝なんですか？よいしょ。あ、ここで終わり。気になってる。覗いてみます。
あー、やっちゃった。いた。でも口触っちゃいました。来た。なんだ。寄ってくるな。あ、でも君はイワナ。イワナ。アメマスかな。よい。お、ああ、もう一回。結構いいサイズだった。あー、ダメですか。いる？反応してますまだ。もう一回触らせてください。おー、来た。おめでとうございます。よかった。あんまり大きくないけど。綺麗。いいですか。うん。古いけど。蚊取りついてんの？つけた？いやー、秋だわ。結構色ついてきて、ああ、綺麗だ。で、釣れないかな。釣れない。やっちまったな。なんか木挟めとくか。それしかないよね。臭いな。いや、参ったな。外した？いや、今取ったばっかり。今取った。さっき歩いてる時持ち歩いてたの？持ち歩いてない。その時は見てない？見てない。いや、それクマ出たかもね。ね。また映す？これ多分ゴムで縛った方がいい？
だってクマ出たらしちゃってゴム外すのに時間かかるでしょ。大丈夫とりあえずこれでいいべ。大丈夫か、うんその前また噴射する。来ないか来ないか来ないか。おったよいしょ。うわあ、2本いる。ははは。まあまあだね。ありがとう、ありがとう。どうも。おっと。はい。おっと。ちっちゃい、なんだ。うい。マジか。でも撮ってなかった？撮ってたよね。うん。どうした？キャッチしたがんね、でもね。針外れて。危なかった。やった。大丈夫か？これうまっ。おいしょ。めっちゃいいの出たでしょ。相方竿を折りました。いや折れちゃったって、どうしようかな。よいしょ。おお、あーバレた。